をさ、こうさばくの確かに人、あ、やばい、くしゃみ出そう。ああ、失礼しました。雨の日の、あ、おはようございます。はい。ちょっと待って。おはようございます。犬木ゆこと申します。よろしくお願いします。いやいやいや。価値の悪い男。おい。やばい、くしゃみ出そう。くしゃみ出た。おもろ。いやー。ちょっとピンつけ。なんなんお前。なんなん今の挨拶は。ちょうどタイミングよくすごいタイミングでくしゃみが出ましたね。いやすごいもう。待ってくしゃみ出そう。はい。Thank you guys for the super chats. We're done reading super chats now. で、くしゃみ出そう。